はい、どうも皆さんこんにちは。保育園ガレージです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今回はですね、CX8 納車から2年経過したということで、その状態をですね、発表していけたらなと思っております。で、少し余談なんですけど、僕の動画はですね、CX8 の動画とか、ロードスターの動画だったりとかが、メインで上がってると思うんですけど、ちょっと僕思いつきましてですね、今度やってみたいことがあって、よくチャンネル登録者何人達成で、どういうことをやりますとかいう企画ものが、よくたびたび上がってると思うんですけど、それでちょっと僕バージョンでロードスター僕持ってるんですけど、何人達成かしたらロードスターのチューニングを1個だけやろうかなと思っております。そうですね、数はそうですね、僕は土底辺なんで100人達成で何々する。で次はそうですね、500人とかで、次が1000人。そうですね、100人500人1000人でいきましょうかね。はい。キリのいい数字で、達成したら、ロードスターのチューニングを1個やろうかなと思っております。で、僕のロードスターがですね、純正のロードスターで、もう全くいじってない、ドノーマルのロードスターなんですよね。で、もういじるところがたくさんあるんですよ。本当に。で、その純正ロードスターがですね、どう変わっていくかっていう、もうドキュメンタリーですね。そういうところを撮影できたらなと思っております。でどこの部分をですねチューニングするっていうのは具体的にはもう言いません。先に言っちゃうと面白くないじゃないですか。あそこいじるんだなみたいな感じになっちゃうんで、そこは言わないようにしてます。はい。で僕の今後のチャンネルの運営方針はそのような感じで進めていこうかなと思います。で、本題の CX8 2年点検の内容ですね、をお話ししようかなと思います。で、内容はですね、ざっと上からいきますかね。まず、車載式故障診断装置の点検、エンジンオイル冷却水の漏れ点検、V ベルトの緩み損傷点検、バッテリーのターミナル部の緩み腐食点検、エアクリーナーエレメントの汚れ詰まり点検、パーキングブレーキの引き代点検、ブレーキホースパイプ各シリンダーのオイル損傷点検、ブレーキライニングパッドの摩耗点検、タイヤの溝の深さ異常摩耗点検、トランスミッションのオイル漏れ量点検、プロペラシャフトドライブシャフトの連結部の緩み点検、エキゾーストパイプマフラーの取り付け状態損傷点検で、あとブレーキの残り代ですね。前が 9.5 後ろが 8.5 ミリ残ってました。でこれはですね新品の状態だったら車種にもよるんですけど大体10ミリ10ミリって言われてます。なんで僕の CX8 はこの2年で0.5 ミリ前がですねで後ろが 1.5 ミリすり減ったっていうことになりますね。はい。でもまだ 9.5 ミリと 8.5 ミリ残ってますんで全然ブレーキパッドは交換はしないんじゃないかなとしないでいいんじゃないかなと思います。でタイヤの残り溝ですね、こっちの方は前が6ミリ後ろも6ミリということでこっちはですね新品の状態だったらこれもタイヤの種類になるんですけど種類によるんですけどだいたい8ミリって言われてます。はい。だからこの2年で2ミリほどちびたかなっていうそんな状態ですね。はい。僕の走行スタイルはだいたいエンジンブレーキとかをよく多用するんでそれでタイヤの負担とか軽減できるんじゃないかなと思います。でタイヤの空気圧も一応見てもらいましたと。でエンジンオイルの交換オイルフィルターの交換もしていただいています。であと僕の気になった点でもブレーキを踏み時ですね直前にパキパキっていう音がしたんですよ。でこれちょっと僕がバカなんで
撮影するの忘れていたんですけど、ちょっとまたなるようだったら今後撮影しようかなと思っております。で、止まる寸前とかに、低速走行の時に、そのパキパキ音が鳴ってましたと。で、普通に乗ってる時は全然聞こえないんですよ。なんで、特に問題ではないんですけど、一応気になるんで、やってもらいました。フロントブレーキの清掃とグリスアップ、ウォーターパイプ部の清掃出しを、ディーラーさんでやっていただいて、パキパキ音はなくなりました。はい。大変満足しております。なんで、皆さんも同様に同じような音が鳴るようだったら、一度ディーラーさんとかでですね、相談してもらったらいいんじゃないかなと思います。はい。で、今回、CX8 納車2年後の状態を発表したんですけど、どこも異常がなくね、本当に安心しました。本当に10年は乗りたいなと、思えるような車です。ね、あと何年後かしたら多分 CX8 はないんじゃないかなと、僕は思います。多分もうすぐね、CX80 っていう車が、日本で発売されるようになると思うんで、もうちょっと CX8 なくなっちゃうんじゃないかなっていうような感じで、はい、思っております。なんでね、ちょっと貴重な一台になるんじゃないかっていう、はい、そういう感じですね。で、今後ともね、この車、僕大事に乗っていきたいなと思います。で、冒頭の挨拶でも言ったんですけど、今後、チャンネル登録者数、100人、500人、1000人とか、キリのいい数字で達成した時には、ロードスターチューニング1個やるんですけど、意外とこういう企画ってやってる YouTuber さんたち、意外といないんじゃないかなと思います。で、僕のロードスターも、チューニングしがいがたくさんありますんで、ロードスターの成長動画という感じで、見ていただけたらと思います。はい。本日の皆さんご視聴ありがとうございます。はい。この動画良かったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。さよなら。